皆さんこんにちは、ミワラボ TV のみさとです。今回の企画は骨格別お呼ばれドレスの選び方。お呼ばれドレスってどうやって選べばいいかめっちゃ悩みません？自分が主役じゃないし、目立ちすぎても失礼に当たる。だけど写真めっちゃ撮るじゃないですか。なので着膨れもしたくないし、大好きな友達のためにおしゃれもしたいしみたいな、めちゃめちゃこう葛藤があるかなって思うんですよ。そんな時に骨格別に今回は自分に似合うドレスの選び方をご紹介します。あと私がもうトゥトゥタウンの数あるアイテムの中から超厳選したドレスを使いながら説明したいと思います。これを見れば写真を見た時に、うわ自分太ってるかもとか、ちょっと似合ってないかもみたいなことを感じることが絶対になくなると思うので、ぜひ最後までご覧いただけると嬉しいです。それではやっていきましょう。今回視聴者の皆さんに動画でご紹介したアイテムをプレゼントいたします。詳細は概要欄をご確認ください。ということで本日の流れですが、5つの目的ごとに似合うドレスとその選ぶポイントをご紹介していきます。1つ目は周りの友達と馴染みたい方におすすめのドレス、2つ目は周りの方と被らないドレス、3つ目はパンツを履きたい方におすすめのドレス、4つ目はたくさん量が欲しいという方におすすめするコスパ重視なドレス、5つ目は結婚式など参列する時にも使いたいし、日常でも使いたいという方におすすめのドレス。この5つの目的ごとに骨格別にご紹介していきます。ドレスのこの企画を紹介するときに、どういうふうにやるのが皆さん分かりやすいかなってこう想像したんですね。その時に好みや性格って人それぞれ違うので、考えられる目的別に紹介するのがいいのかなと思ったので、このような分類にしました。では早速骨格ストレートさんから紹介していきましょう。はい、じゃあまず骨格ストレートさんの体の特徴は、筋肉が多く体に厚みがあり、肌に張り感のある高級感とかメリハリボディというワードが似合う体型です。で、骨格ストレートさんが似合っていると周りから思われるには、上半身の厚みをカバーしながら高級感を出すとオーラが出てかっこいいって言われるケースが多いんですね。その上で選ぶポイントは素材とデザインの2つです。まず素材ですが、厚みのある体をカバーして、あとは張り感のある肌になじむ、もうしっかりとした張り感のある素材。2つ目は骨格ストレートさんが大得意なシンプルイズベストなデザイン、この2つです。この前提で1つずつドレスを見ていきます。まず1つ目は周りの友達と馴染みたい方に向けたドレスです。おすすめのドレスはこちらです。はい、いかがですかね。厚みのある体がね、骨格ストレートさんは特徴なので、それをカバーできるしっかりとした素材とシンプルなデザインがいいかなと思います。このドレスは胸元の V ラインとアイライン、そしてスリットによってさらにスタイルアップさせてくれるドレスなんですね。ただ腕周りのレースは正直言うと骨格ストレートさんはあまり得意ではないんです。めちゃめちゃ着膨れしてるってわけではないと思うんですよね。ただレースを着る上でポイントは、規則的でかつ大柄なデザインと、あとは二の腕の強調をしすぎないゆとり感、この2つ絶対注意して選ぶことが大事です。まあ、ただドレスとなるとレース使っているもの多いじゃないですか。あとやっぱ周りと馴染みたいという方はレースがおすすめです。私の考えるドレス選びなんですけど、一つ苦手な要素があっても、それ以外の要素が自分の骨格が得意なデザインであれば、着膨れせず問題なく着こなせると思ってます。ではね、次に NG を見てみましょう。ちょっとこちらやばくないですか。原因は細かい柄のレースに胸周りの曲線、あと柔らかい素材、そして A ラインっていうね、もう骨格ストレートさんが苦手な要素を全部詰め込んだドレスなんですよ。やっぱりこの柔らかい素材っていうのは上半身の厚みを強調してしまっていることはもちろんなんですが、先ほどのドレスと比べてみると高級感も損なわれて、こうチープな印象になってるかなと思うんです。似たデザインでも選び方を間違えるとここまで着膨れてしまうので、ぜひ気をつけていただきたいなと思います。では続いて2つ目は、周りの方と被りたくない方におすすめのドレスです。で、ね、ここで大事なのは、まあ、あくまでも自分が主役ではないということです。なのでこう過度に派手なデザインとかではなく、どこか人と違ったアイテム選びで周りと差をつけることは結構私は意識してます。今回おすすめのドレスはこちらです。これを選ぶ時のポイントは、シンプルで装飾などが一切ないものです。要するにシンプルイズベストということです。シンプルイズベストなものを高級感いっぱいに着こなせるのは骨格ストレートさんの特権なんですよ。こういったシンプルなデザインを着ている方って意外と見なくないですか。このシンプルなデザインを選ぶことが周りと被らないポイントです。
厚みがそこまでない素材ですが、ドレスにしてはしっかりとした素材であること、あとは張り感がねかなり強いので肌に馴染んでいるかなと思います。注意点がこういうねシンプルイズベストなものを着るとき、小物使いに細心の注意を払いましょう。これがすごい大事です。骨格ストレートさんが似合っている状態は高級感が出ていることなんですよ。なのでシンプルなデザインだからこそキラッと光るシンプルなアクセサリーとカバン選びをしましょう。パールでもいいんですよ。こういう時ね合わせるのはパールでもいいんですけど、シンプルなコーデにパールだと結構フォーマル感が強くて、入学式とか卒業式の結構お母さんみたいな感じになりすぎるかなって思うので、結構キラッとしたゴールドだったりシルバーのアクセサリーがおすすめです。では次、こちらのドレスです。これシンプルなんですけど、デザイン性があるものを着るとどうでしょう。結構やばくなってません？このドレスはシンプルなんですよ。だけど苦手な腕周りにもう過度なデザインがあるので、めちゃめちゃ着膨れてると思います。なのでもうシンプルな時こそ骨格ストレートさんの大事である引き算っていうのを意識して選びましょう。はい、じゃあ続いて3つ目はパンツを履きたい方におすすめのドレスです。はい、でこちらのドレスはもう素材の厚みと張り感のあるドレスだと思います。あとそれに加えてパンツスタイルで注目していただきたい点はセンタープレスが入っていることです。このねこのセンタープレスが入っているともう結構細見えしますよ。結構つなぎタイプが多いかなと思うんですけど、セットアップを選びました。見ていただきたいんですけど、比較するとつなぎタイプは体のラインを結構拾いすぎてしまうケースが多いんですよ。なので骨格ストレートさんはなるべく避けてセットアップのドレスを選ぶことをおすすめします。パンツスタイル結構したい方も多いかなと思うんですけど、こうつなぎとかだとハイウエストのもの結構多くないですか。骨格ストレートさんは苦手なので、割とねセットアップでスタンダードな形を選ぶのがおすすめです。はい、では続いて4つ目はコスパ重視の方に向けたおすすめのドレスです。ドレスはこちらですね。私自身今30手前なんですけど、嬉しいことに結婚式に呼んでもらう機会がとっても多いんですよ。で同じ世代の方はねあるあるかなって思うんですけど、なんかまた自分同じドレス着てるわみたいなのを写真を見返した時にがっかりした経験ってありませんか。なのでコスパが良いものを複数持ちたい方もいらっしゃるかなと思うので、今回コスパ重視ってところでご紹介していきたいと思ってます。はい、じゃあ早速選ぶポイントですね。これは装飾がシンプルなものです。チープ感が苦手な骨格ストレートさんなので、装飾に高級感は必須です。なので装飾がないものにすることでそれを回避しようという作戦です。これ今出てるやつ、これで1万円以下なんですよ。すごくないですか。ポイントです。まずこれのポイントは V ラインとウエストマークです。骨格ストレートさんはもうなんかいろんなところでもこう V ラインとっても着合わせしますよって言ったんですけど、やっぱドレスでも同じです。なので、まあ、V ラインも意識してもらえたらいいかなと思います。はい、では最後5つ目は普段使いもしたい方におすすめのドレスです。はい、こちらですね。選ぶポイントは日常に馴染む素材を選ぶことです。今回はスラブ素材って言って、こう糸の長さとか太さとかがこう不規則になっているスラブ糸っていうので編んだ生地のものをチョイスしているんですけど、まあ、これじゃなくてもこうベロアだったりウールだったりコットンだったり日常に馴染むってものであれば何でもいいかなと思います。もう実はねこれ私もリアルバイしてまして、ドレスとしても普通に使えますし、日常的にこの中にシャツ着たりとかニットでも何でもいいんですけど、中に着てこれを羽織るだけで日常でも使えるので、このアメリさんのドレスは超優秀です。あと先ほどもお話ししましたが、結婚式に参列する機会が増えると新しいドレスが欲しくなると思うので、こういった一石二鳥アイテムを持っておくのがめちゃめちゃおすすめです。いざというデートなんかにもねお役立ちしますので、ぜひチェックしてみてください。ということで長くなりましたが、骨格ストレートさんはぜひ参考にしてみてください。はい、続いては骨格ウェブさんの紹介です。まず骨格ウェブさんの体型の特徴は筋肉が少なくて首が長くて重心が低めですね。ウェブさんの体型を一言で表すとザ・キャシャなんですよ。特に上半身がキャシャなので、そこを強調すると自分に似合うドレスに出会う近道です。ウェブさんがドレスを選ぶポイントは2つです。まず1つ目はキャシャな上半身を強調するとにかく薄くて柔らかい素材。2つ目は下重心をカバーするウエスト位置が高いデザインであること。この2つです。この前提で1つずつドレスを見ていきます。はい、まず1つ目は周りの友達と馴染みたい方におすすめのドレスです。こちらですね。ポイントはこの薄いレースです。繊細なレースが細い上半身にマッチして
骨格ウェーブさんの華奢さを引き立ててくれます。二の腕の部分もポイントで、ウェーブさんは肩と二の腕が細いため、この2箇所を見せるとより華奢見えします。であとはウエストの位置が高いところにあるので、重心の低さは目立っていないかなと思います。一方でこちらのドレスです。上半身に張りがあって、厚めの素材が使われているので、ちょっと着られてる感が出てますよね。分厚い素材によって着られてる感が出ているので、これはちょっと注意してください。はい、では続いて2つ目は、周りの方と被りたくない方におすすめのドレスです。こちらですね、選ぶポイントですね。まずは選ぶポイントはニュアンス柄×シアーです。まずウェーブさんの体は華奢なのですが、一つ懸念点は地味に見られないようにすることなんです。そうするためにはデザイン性がある程度必要なんですよ。こちらのドレスなんですけど、今出ているようにインナーのデザインはもう周りと被らない、こうすごいニュアンスな、ね、柄かなと思うので、これがめちゃめちゃポイントです。ただこれが前面に出たドレスになってしまうと、やっぱ華奢な体になじまずに着られてる感が出てしまいます。なのでこういう時はベーブさんが大得意な薄くて動きのあるシアー素材が重なっているデザインを選ぶことで、地味にならずベーブさんに似合うドレスになるかなと思います。逆にいかがでしょう、今出てるやつですね。もう生地も分厚くてデザイン性が少ないものを着ると、このようにちょっと地味な印象になってしまいます。なのでザ・シンプルなドレスを着たい場合は、こうアクセサリーなので地味という印象を与えないように、華やかさをどんどんプラスしていきましょう。では続いて3つ目は、パンツを履きたい方におすすめのドレスです。はい、こちらですね、選ぶポイントはハイウエスト×シアーということですね。スタイルにおいて一番大切なことは、重心の低さを目立たせないことなんですよ。そのためにウエストの位置が高いところにマークがあるハイウエストなデザインを選ぶことがめちゃめちゃ大事です。で、今こちらに出ているドレスもウエストマークが上にあることで、腰の位置が高いところにあるようにこう錯覚させてくれて、足長効果が抜群です。あと素材もシアーがメインの薄い素材を上半身に使うことで、上半身の華奢さをうまく引き出してスタイルアップできています。はい、一方でこちらですね、ウエストマークが高い位置にないドレスと比べるとどうでしょう、ちょっとねスタイルダウンしてるかなと思います。素材も先ほどと比べると厚い素材を着ることで、なんかこう地味になっちゃってるのかなと思います。パンツを履きたいなというウェーブさんは、絶対にウエスト位置を気をつけて選んでみてください。はい、続いて4つ目は、コスパ重視の方に向けたおすすめのドレスです。はい、こちらですね、選ぶポイントですね。これはもうウェーブさんが大得意なベロア素材です。で、ベロア素材って意外と価格が安くても高見えするんですよ。なのでめちゃめちゃおすすめです。ウェーブさん自体安いものでも高見えさせる骨格なので、こういったお得なドレスを何着か持っておくのいいかなと思います。はい、では最後5つ目は、普段使いもしたい方におすすめのドレスです。はい、こちらですね、選ぶポイントはセパレートアイテムです。今回これを選んだんですけど、一見日常使いできるって思いますよね。なんですけど、これセットアップセパレートなので、上下に分けて着るとトップスとボトムスそれぞれ日常使いできるアイテムかなと思います。結構こう綺麗めなシーンで使えるアイテムかなと思ってチョイスしています。先ほども言いましたが、結婚式に参列する機会が増えると、どんどんこう新しいのが欲しいってなると思うんですけど、その時だけ着るっていうのはやっぱりもったいないと思うので、日常使いできるっていう視点を持ってドレス選びするといいかなと思います。ということで、長くなりましたが、骨格ウェブさんはぜひ参考にしてみてください。はい、最後は骨格ナチュラルさんですね。骨格ナチュラルさんの体型は、骨と関節が3骨格の中で一番大きく、肉感も少ないことが特徴です。まあ、ナチュラルさんの体型を一言で表すと、スタイリッシュボディですね。重心が上でも下でもないですし、どこかに厚みがあるわけでもないので、一番似合う幅が広いんですよ。ナチュラルさんは基本的にどんなドレスも着こなせるんですが、より似合うドレスという点で言うと2つあります。1つ目が個性的なデザイン、2つ目がゆったりとしたサイズ感。この2つのポイントが大事かなと思います。これだけ言われてもイメージが湧かないかなと思うので、早速紹介していきます。まず1つ目は、周りの友達と馴染みたい方におすすめのドレスです。はい、こちらです。選ぶポイントは大柄です。こういった力強い柄や個性的な花柄がとっても得意です。
あとはサイズ感も程よくゆったりしているので、体のフレーム感を生かして綺麗に着こなせていると思います。一方で今ここに出てるように柄が小さくて規則的なデザイン、かつサイズ感もピチッとしたものを着るとどうですかね。やっぱり肩周りの主張したくない骨感を拾ってしまって、せっかくのねスタイリッシュボディを無駄遣いしてしまってる感じがしますし、こうデザインも全然問題ないんですが、先ほどの個性的な花柄の方が自分の良さをめちゃめちゃ引き出せてるかなと思います。はい、では続いて2つ目は周りと被りたくない方におすすめのドレスです。で、おすすめのドレスはこちらですね。まず選ぶポイントはアンバランスっていうところです。体の重心が上でも下でもないナチュラルさんだからこそ、こういったねすごい難しそうに見えるアンバランスのアイテムを選ぶことで、周りと被らないアイテムを選ぶことができるかなと思います。でですね、ナチュラルさんはこういったデザイン性があって個性的、デザインに力強さが感じられるものが大得意なんですよ。もうねナチュラルさんは綺麗に着こなせるので、これはねとってもいい特権だと思うので、ぜひ参考にしてください。はい、続いて3つ目はパンツを履きたい方におすすめのドレスです。はい、こちらですね。選ぶポイントは不規則なデザインです。ナチュラルさんは規則的なデザインも似合います。似合うんですけど、よりナチュラルさんの良さを引き立てるものを紹介したいと思います。こちらのドレスのように手元だったり肩に不規則にデザイン性が入っているものがナチュラルさんの大得意なんですよ。あとこの柄も大きめで存在感がパンとあるものなので、よりナチュラルさんの魅力を出せてるかなと思います。ナチュラルさんはかっこいいっていうねデザインが得意なので、ぜひパンツスタイルも見てみてください。はい、では続いて4つ目はコスパ重視の方に向けたドレスです。で、今回こちらですね。こちらの選ぶポイントは散りばめられたデザイン性です。でナチュラルさんは大きな柄が得意なんですけど、こう大きくデザイン性があるとそこの安さがね目立ってしまう可能性があるので、そのデザイン性は散りばめるっていうのがポイントです。はい、でこれいくらに見えますか？1万円台なんですよ。ね、私たちさっきいっぱいのドレス着てたんですけど、みんなでこれ1万円台みたいな、めっちゃいいじゃんってなって、この今着用してる眉も早速その場で調べてポチってしてたので、ナチュラルさんでコスパをね重視してる方もしいらっしゃればぜひチェックしてみてください。では最後5つ目は普段使いもしたい方におすすめのドレスです。はい、こちらですね。これを選ぶポイントなんですけど、様々な着こなし方ができるアイテムというところをポイントに選びました。で、これはペプラム付きのアイテムで、もう取り外しも可能ですし、今斜めにしてるんですけど、これを肩にやってもいいですし、これはもう自由自在にできるんですよ。で、このナチュラルさんは動きがあるデザインがとっても得意なので、ぜひチョイスしていただきたいです。一見すごい綺麗めなアイテムで日常使いできるのって思うと思うんですけど、これはこのまま使うっていうイメージよりもペプラムだけで使えますし、ワンピはワンピで単体とか、そこにもカーディガンホールとかで別々に使うイメージで普段使いっていう形にしてますので、ぜひチェックしてみてください。はい、一方で今ここに出てるような肩が強調されるようなデザインは、ナチュラルさんの肩の骨感を強調してしまうので注意が必要です。散々ねデザイン性って言ってたんですけど、一個注意が、この肩周りに柔らかいこういうデザイン性があるのは注意が必要です。私はあんまり最近ないじゃないんですけど、いざっていう時のデートとか高級なとこに連れてってもらえる機会がある方とかは、綺麗めなドレスとかをチョイスするといいのかなと思います。ということで長くなりましたが、広角ナチュラルさんはぜひ参考にしてみてください。ということで、いかがだったでしょうか。大切な友達や同僚の結婚式などのドレス選びって結構悩みませんか？それってこう少しでも綺麗な自分で参加したいという気持ちがあるからじゃないですか。なので今回この動画を見れば、こう皆さんご自身が持っている魅力を最大限に引き出して、こう綺麗な姿で参列できると思うので、ぜひ参考にしていただければ嬉しいです。ということで、この動画が参考になったよという方は高評価ボタンとチャンネル登録をぜひお願いします。あと私のインスタと、じゃん、この度フェアを新しく開設しましたので、そちらもフォローしていただけると嬉しいです。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ニャオラボ TV をご覧の皆さん、ニャオラボで超パーソナルスタイリングサービスを体験してみませんか？ ZOZO タウンから厳選された700点以上のアイテムから、ZOZO独自の AI とプロのスタイリストがあなたのニアを見つけます。詳細は概要欄をチェックしてください。